こんにちは、アオトです。今回はグッチの歴史をご紹介します。グッチといったら蜂のマークや GG と書いてあるロゴが有名なハイブランドですよね。そんなグッチの歴史は映画にもなるほどかなりドロドロだったらしく、そのあたりを中心にご紹介していきますので、ぜひ最後まで見ていってください。それではスタートします。グッチというブランドを作った創業者グッチョ・グッチはイタリアのフィレンツェで1888年に生まれました。17歳でイギリスに渡り、イギリスのロンドンの最高級ホテルサボイホテルの皿洗いの職に就きます。そしてグッチョは早々に1階のレストランフロアのウェイターに出世します。貴族たちの立ち居振る舞いを間近で見ることから、セレブと呼ばれる人たちの思考回路や持ち物への知識を学びました。その後1901年にイタリアのフィレンツェへ帰り、第一次世界大戦が開戦し徴兵されてしまいます。終戦後の1919年にはフィレンツェの高級革製品店であるフランティで職を得ます。フランティでの経験をもとにグッチョはわずか2年で独立します。会社設立の翌年1922年に自身の店舗グッチがスタートします。イギリスからの革製品の輸入販売とそのリペアがメインの店舗でしたが、次第にカバンや靴などの自社製品、ベルトなどの製品を販売するようになりました。持ち手が竹になっているバンブーと呼ばれるカバンや、バグの帯から着想を得た緑、赤、緑の疑問は発表から70年経った現代においても絶大な人気を誇っています。第二次世界大戦をくぐり抜け、ニューヨークへの出店などどんどん成長を続けるグッチでしたが、グッチョ・グッチは1953年に亡くなってしまいます。グッチョ・グッチ亡き後、グッチにはさらなる事業の拡大に向けて事業をグッチョの三男アルドと五男のロドルフォに引き継ぎます。アルドはグッチの象徴のデザインである GG モノグラムや乗馬からヒントを得たローファーを開発した類まれなるデザインセンスを持ち、自身の映画俳優としての過去のキャリアも持っていることから、ロドルフォは有名女優にグッチの製品を戻せることで知名度やブランド価値を高めました。二人は主軸としたグッチは海外進出にも積極的に取り組み、世界中で大人気となったグッチョを担うグッチ家は70年代までおよそ20年にわたり黄金期を迎えます。今年映画公開されたハウスオブグッチの物語がスタートするのもこのあたりです。グッチ家の崩壊の火種は1970年代に入り、ロドルフォ・グッチの息子であるマウリツィオ・グッチのある恋愛をきっかけに生まれました。マウリツィオは1971年にパーティー会場でパトリツィア・レッチアーニという赤いドレスの女性と出会います。同じ22歳だった2人は意気投合しますが、父であるロドルフは金目当てにマウリツィオに近づいた女だと2人の結婚に反対。マウリツィオは父の反対を押し切り、翌年パトリツィアと結婚。義理の娘となり孫も出産したパトリツィアにロドルフも心を許すようになり、グッチ家の若き御曹司とその妻の華やかな生活はたびたびメディアを賑わせ、世間にも広く知られるようになります。創業者グッチョ・グッチの三男であるアルド・グッチにはジョルジオ、パオロ、ロベルトという3人の息子がいました。当時グッチのトップに君臨していたアルドは、自身が 50% 保有するグッチの株式のうち 10% を3人の息子たちに均等に振り分け、経営を勉強させます。中でも次男のパオロ・グッチは独創的なデザインセンスを持ち、1968年のグッチ史上初のプレタポルテ非制服のコレクションのデザインも担当します。アルドはグッチをより万人に着てほしいとの思いから、低価格ラインの開発やライセンス事業のスタートを目論みます。万人にグッチを着てもらうべく、低価格ラインやライセンス事業のスタートを強く主張していたパオロは、マーケティングやブランド戦略をまとめるロドルフォへ何度も提案します。しかしブランド価値の低下を恐れたロドルフォはそれをことごとく拒絶しました。ある時不満を募らせたパオロが、彼がトルナブオーニのグッチの支店に立ち寄った際にロドルフォのデザインした靴をショーウィンドウから勝手に撤去するという事件が起こります。これを見た父アルドはロドルフォと息子の接触を避けるべく、パオロをフィレンツェからニューヨークへ呼び寄せ、グッチショップスとグッチパルファンアメリカの副社長に任命します。しかしこの対応に対し今度はロドルフォが激怒。突然アルドが息子であるパオロをニューヨークに呼び寄せ、マウリツィオよりもいい待遇で迎えたことへ不満を持ちました。ロドルフォは自身の権限を使い、パオロをグッチイタリアから解雇。創業者グッチョ・グッチの息子2人とそれぞれの子供の争いはこれで決定的となりました。グッチイタリアという帰るべき場所を失ったパオロはニューヨークのグッチで暴走します。独特のデザインセンスでオリジナルのコレクションを作り、長年主張を続けていた大量生産の低価格コレクションを作成、なんとスーパーマーケットで販売しようとしたのです。これにはロドルフォどころか父アルドも大激怒し、ついにはパオロをグッチから追放しました。その後1983年にロドルフォは亡くなりますが、時を同じくしてロドルフォの息子マウリツィオの妻であるパトリツィアの陰謀が始まります。夫マウリツィオをグッチのトップに据えることを目論んだパトリツィアはグッチから追放されていたパオロに近づきます。パオロの父アルドに対する憎しみを利用し、2人の持っていた株式を合計することで発行株の過半数を制します。これにより議決権を持ったマウリツィオはアルドをグッチ CEO の座から落とします。当然黙ってはいないアルドは新社長であるマウリツィオに対し妨害工作を開始します。マウリツィオは父親であるロドルフォから持っていた株を引き継ぐときに父親のサインを偽って株を相続したと訴えます。これにより裁判の判決まで社長の座からも離れていたマウリツィオでしたが、原告側のアルドも無事では済みませんでした。
社長時代の脱税容疑でマウリツィオや息子パオロに告訴されたアルドは、結果として多額の罰金と禁錮刑の実刑判決が下り、監獄に収容されてしまいます。パトリツィアの陰謀によりアルドを追放し、裁判を終えグッチのトップに返り咲いたマウリツィオでしたが、今度はアルドの長男ジョルジオと三男ロベルトが持ち株を投資会社へ売ってしまいます。さらに一時は一緒に戦った次男パオロもマウリツィオを裏切り、投資会社へ持ち株を売りました。グッチ株の過半数が一族の手から離れるという事態に、世代をまたいでグッチ家の争いはグッチのブランド価値を大きく下げ、マウリツィオも失意の中グッチの株を全て手放し、ついには一族の手からブランドが完全に離れてしまいました。1995年マウリツィオが暗殺されるという悲劇が世界を震撼させます。3月27日午前8時半、マウリツィオは朝オフィスに入るところをマフィアの雇ったヒットマンの銃撃を受けて死亡します。その後の捜査により逮捕されたのはなんと妻のパトリツィア。夫の暗殺を依頼したマフィアとの間で報酬に関するトラブルから計画が発覚し、29年の懲役判決を受けます。かつてメディアを賑わせたカップルの末に世界中が衝撃に包まれました。パトリツィアの犯行動機には諸説あるそうで、財産目当てであったりグッチを支配する野望が叶わなかったことへの報復など、様々な説があるようです。世界的ブランドグッチにはこんなドロドロした過去があったんですね。今回の動画は以上になります。今回の動画が良かったなと思ったらチャンネル登録と評価の方よろしくお願いします。最後までご覧くださりありがとうございました。